どうしたんだ。断崖は相当な難所らしい。ここらで一度休んだ方がいいと思う。でもシオンは待ってるんだよ。だからこそだ。え？断崖とやらがどれほどのものだろうと、我々の真の脅威はその先のボルラーンだ。ここで焦って消耗はできない。ましてや怪我は論外。そういうことだな。はい。それにアルフェンもまだ本調子ではありません。俺なら大丈夫だ。そうか、なら私が休みたい。それなら文句ないな。わかったよ。なあ、今さらだけどさ、アルフェンってどうやって300年も生きてるんだ。わからない。レネギスを離れてからカラグリアで気がつくまでのことは今も思い出せないんだ。まだ戻ってない記憶があったのか。一部の星船には眠ることで死を遠ざける装置があると聞く。本来は怪我や病に対する治療を得るまでの一時的なもののはずだが。それで300年眠り続けてたっていうのか。なんでそんなことに。君を逃がしたネウェリがそうした可能性は。どういう意味だ。レナである彼女なら君より星船の操作を理解していたのではないか。彼女がわざと俺を300年眠らせたとでも言いたいのか。ティオハリム、それは言葉が足りなかったようだ。ただ私は気になっている。シオンとミコ・ネウィリ、誰かが300年前の誰かの血を引くのは当然のことだ。だがその両方が同じ人物、つまり君に関わっている。これは偶然なのか。俺に聞かれたって分かるはずないだろ。いずれにせよ、ネウィリがそうしたというのでないなら何か手違いがあったのだろう。複雑な機械は往々にして故障を起こすものだ。誤解を招いたのは謝罪しよう。ねえ、思ったんだけどさ、アルフェンの仮面って心を抑えたりするものだったんだよね。それって眠ってる間ずっと被ってたんだよね。そうなるだろうな。300年間ずっと。ねえアルフェン、もしかしたらそれがアルフェンの記憶がなかった理由か。そして最も強く心に残っていた光景だけが夢として現れた。なるほど、筋は通っている。痛みが戻ったのも仮面が取れたことと関係あるのでしょうか。あり得るな。詳しいことはわからないが、精神への影響が肉体にも現れたのかもしれん。どうなってすまなかった。おかげで自分の謎が一つ、いや二つか、解けた。気にするな。私はどうやら空気を読むということが下手らしい。自分でそれを言うとことかな。私は一人。ここは気をつけろ、何かいる。こいつはすんなり通してくれそうにないな。足場に気をつけろ、落ちたら一巻の終わりだ。通りたいだけなんだから邪魔しないで。無駄だ、こいつ俺たちの餌としか思っちゃいない。だったら逆に平らげてやる。ここで足止めされてたまるか。反対です。光ってるとこが弱点だよ。銀河団。
あんなのがいて
よくティスビムの連中は通り抜けられたもんだな。たどり着けなかった人もたくさんいたのかもしれない。じゃあ少しは通りやすくなったかな。いや、こんな道を一人でも使わなきゃならない人がいる限り本当の解決とは言えない。本当の解決はボルラーンを倒しスルドブリガンを終わらせた時か。そうだよな。登りきれたな。やっとか。膝が笑いだす寸前だぜ。見て、あそこ。あれがペレギオン、ボルラーンの都か。あそこにシオンがいるんだな。おそらくは。おそらく、可能性の話だ。要するにペレギオンに向かうってことでいいんだよね。何か知っておいた方がいい情報はあるか。ない。ない。ガナス・ハロスとは皆輪の城塞を指す。今さらそんな知識に用はあるまい。それはそうだが、何かあるだろう。ボルラン就任以来この国の頼りのなさは有名でね。いずれにせよ、あのボルランの牙城だ。どれだけ用心しても十分ということはあるまい。となると遠さの問題はどうやって入り込むかですね。抜け穴なんてないよね。引き返す道はないんだ。裏口がないなら正面から行くしかない。ボルラーンは俺に追ってこいと言った。ならそれに応えてやるまでだ。止まれ。ダナのアルフェンとその一味か。なぜそう思う。お前たち以外にここを訪れる予定はなく、ガナス・ハロスに予定外は存在しない。もう一度問う。ダナのアルフェンとその一味か。そうだ。ならば通れ。スルド・ボルラーンが居城デルワリスに向かえ。なるほど、我々は招かれている立場だったな。人影がないな。ダナの奴隷どころかレナヘすらいないとはどういうわけだ。なんだろうこの変な感じ。敵がどこに潜んでいるかもわからないんだ。変な感じは当然だろう。違うよ、そういうのじゃなくて。あの奥に見えるのがスルドの城だろう。このまま街を突っ切るかね。さっきの兵士はそうしろと言ったな。だが問題はシオンがどこに。そうか。うまく言えないけど、この町人が暮らしている感じがしないんだ。言われてみればそうだな。妙に作り物めいているというか、レナ人の区画なのか。いくらなんでも広すぎるだろう。
だ。なんだ今のは。ダナ人だよな。普通じゃなかったよ。まさかここでもヘルガイの果実を。それにしては聞き分け良さそうに見えた。精霊力の漏出は感じたか。それは確かに感じなかったけど。でもそれじゃ一体。そういえば見張りの装甲兵もいなかったな。城の方に向かったな。ダメだ、行き止まりだ。壊すにせよ乗り越えるにせよ少々骨が折れそうだな。これは見たところ城に続く道はここだけだ。柵を動かす仕掛けがどこかに。何、今度は何が始まったの。おい、あれ呼んでいるって、ボルランガか。今のは挑発だ。わざわざ我々、いやアルフェンに見せつけるための。シオンをさらい、人々を犠牲にして俺一人を呼ぶのにこんな真似をする必要がどこにある。答えろ、ボルラン！お前のせいではない、アルフェン。断じて。ああ、分かってる。俺の手は汚れている。それでも奴を止めるため俺は進む。行こう。これはやはり先の人々。ああ、なんてことしやがる。我々はそういう男を相手にしている。肝に銘じておくことだ。待て、様子がおかしい。
けて。シオン、無事か？はい。助けに来たぞ。もう大丈夫だ。嘘。これは茨なのか。凄まじい闇の精霊力、人間一人のものとは思え、ボルラーに操られているのか。とにかくもう少し近づいてみないことには判断しようがない。イバラを消すしかないよ。力と力で打ち消す。やるしかないよ。私はシオン。でも生きるんだ。シオン。私は。助けだ。シオン。絶対に。シオンの心の痛みに比べたら、このままと離さない。受け止める。だから目を覚ませ、シオン。やらせか。俺に任せてくれ。カプチョーレン、あったため。輝き照らせ。魔人テンストが。その前にテンテストエアスラット食らえ。なんとせ、倒れろ。気持ちの叫び。守る元に止めておく。イバラが再生していく。このままでは。起きてシオン、起きてよ。一人。私は一人。違う。アルフェン。寂しがっているだけなんだ。目を閉じて、耳を塞いで。俺が触れるのを拒んだから。そうだろう、シオン。お前は一人じゃない。ローもリンウェルもいる。キサラもティオハリムも俺も。
休んでいる場合じゃないな。終わらせましょう。もう一度あなたに託すわ。行こう。決着をつけよう。私がいない間、何を？ずっと会いたかった。アルフェン。でも、そのせいであなたが。シオンの心に触れることができたんだ。安いもんさ、この痛み。なんならご褒美と言ったっていい。何それ。痛すぎて、どうかしちゃったんじゃないの？ひどいな。なんか二人ともちょっと。やっと会えたんだから嬉しくて当然じゃねえの。そうなんだけど、別にいいんだけど。それぞれに合ったあり方がある。これはこれで良きかな。多少は周りの目を意識してほしいですが。